今年も人々が集い、賑やかに更けていくハロウィンの夜。だが、死後の世界の扉が開き、この世に現れた地獄の亡者や悪霊たちは、聖者に紛れ、仲間を連れ帰ろうと、あなたのすぐそばでさまよっているかもしれない。私、高村しおり、ミッション系の大学に通う19歳。木村先輩、飾り、ここでいいですか？おー、バッチリ。目下、所属するボランティアサークルで子供向けハロウィンパーティーの準備中。会場は近くの教会でムード満点。まもなく思い思いに仮装した子供たちが到着し、トリックオアトリート！ハッピーハロウィン！はい、トリートよ。用意していたお菓子を手に出迎えた。子供たちは早速お菓子に手を伸ばそうとするが、おっと、それ食べて大丈夫か？気味の悪い声にぎょっとして振り向くと、先輩がこれまで見たことのない悪意のある笑みを浮かべ立っていた。昔アメリカでハロウィンの夜、毒入りの飴を食べ男の子が死んだ。犯人は誰だったと思う？父親だ。保険金殺人でね、結局死刑になったけど、キャンディーマンと呼ばれ恐れられた。予定にない怖い話を勝手に始める先輩。けどハロウィンには戻ってくるかもね。青い顔で押し黙る子供たち。ハロウィンは少し怖いところもあるけど、楽しいゲームみんなでする？なんとかフォローすべく明るく言うと、子供たちに笑顔が戻る。水に浮かべたリンゴを手を使わずに取るハロウィンの定番ゲームよ。面白そう。やりたい。面白いか？このゲームの起源はある教団のハロウィンの儀式でね。だが再び先輩が割って入る。あるハロウィンの夜、教祖が宣言した。イエタギル大鍋の中のリンゴを加えて取れたら自由にしてやる。拒否すれば殺されるので挑戦するが、生贄たちの顔は焼けただれ、大やけどを負った。得意げに話し終え、子供たちに尋ねる。どう？これでも面白そう。私やめる。俺も。先輩、怯えうなだれる子供たち。だがそれ以上に尋常でない先輩の様子に絶句。ひとまず違うゲームでお茶を濁し、飾りつけた食堂へ移動する。わあ、かぼちゃがいっぱい。魔女もいる。簡単の声を上げる子供たち。すごいね。でもそれ本当にただの飾り？昔アメリカのある住宅街でね、おばあさんがベランダの柵にまたがったまま死んじゃったんだ。でも死体はそんな目立つ場所にありながら3日間も放置された。なぜだと思う？先輩、なんでそんな話ばかり。ハロウィンの時期でみんな飾りだと思ってて、腐った汁が垂れ出し、やっと本物の死体だと気づいた。その魔女も本当に人形かな？問いただそうにも、先輩は私たちと目も合わせない。そうそう、ハロウィンの由来知ってる？怯える子供たち。だがゴースト風の仮装をした男の子だけが妙に冷静で違和感を覚えた。一方先輩は何かに取り憑かれたように話し続ける。ハロウィンはね、昔のケルト人たちのサバン祭りが起源なんだ。ケルト人はドルイド教って宗教を信じてたんだけどね。その不気味な笑みに背筋が寒くなる。生贄文化があるドルイド教では、祭り前に生贄たちを選び、助けて、ウィッカーマンという藁で編んだ巨大な像の中に押し込むと、火を放ち生きながらに燃やしたのだ。本当に怖いよね、ハロウィンって。そうだ、このカボチャもね、外国ではジャックオランタンって言うんだけど、すごく怖い昔話があってね。なぜ気味の悪い話ばかり続けるのか理解不能だが、先輩は止まらない。昔、ずる賢いジャックという男が魂を取ろうとする悪魔をうまく騙し、お前を地獄には連れて行かない、そんな約束を取り付けた。時は流れ、奴は天寿を全うするが、お前は悪人だから天国へはいけない。こうして天国から締め出され、地獄にも行けなくなったジャック。今も天国と地獄の狭間をさまよう奴は、カボチャをくり抜いた提灯を手に持って、その中には悪魔に頼んで分けてもらった地獄の炎がずっと燃えてるんだ。食堂に飾られたカボチャから子供たちは目を背け、悲鳴を上げるが、あの子全然怖がってない。例の男の子は大事そうにランタンを手にして立っていた。
その後、微妙な雰囲気のままパーティーは終わり。今日はありがとう。ありがとう。こちらこそ来てくれてありがとうね。迎えに来た親と連れ立って言葉少なに帰っていく子供たちを見送っていると、例の男の子がいつの間にか横に立っていて話しかけてきた。ねえ、あのお兄ちゃん今から一緒に連れてっていい？片付けもあるし無理かな。一瞬戸惑うが、先輩の知り合いの子だろうと納得した。お姉ちゃんは？私も無理なんだ。そうね、お兄ちゃん明日なら大丈夫かも。少し変わった子だと思いながら適当に返すと、わかった、じゃあそうする。そう言うと男の子は走って出て行った。迎えが来てるのか気になりドアを開けたが、すでに男の子の姿はない。きっと親御さんが連れて帰ったのね。後片付けの後、打ち上げが始まり、男の子のことはすっかり忘れてしまったが、気になっていたことを早速尋ねた。先輩、なんであんな話ばかりしたんです？僕の話してって男の子が教えてくれた。結構面白かっただろう。正気のない青白い顔で言う先輩が気味悪く、その夜はみんな早々に解散した。だが翌日の午後、衝撃的なニュースが舞い込んでくる。しおり、先輩アパートの部屋で亡くなってたって。え？死因は心不全、原因不明の突然死らしいが、その時ふとあの男の子の言葉を思い出した。あの子に先輩を連れて行っていいか聞かれ、私は明日ならいいと答えた。急いで家に帰り、昨日先輩が語った話を試しにネットで調べると全て存在した。先輩は確かあの子が教えてくれたって。そして最後の一文を見て私は凍りついた。まさかあの男の子もキャンディーマンの犠牲者か、ずる賢いジャックか、あるいは闇をさまよう他の亡者か。私が明日なら大丈夫と言ったから先輩は連れて行かれた。あの子は私にも同じことを聞いてた。もしあの時いいよと答えてたら、私は今頃